ニュースポストセブンです。小島春菜さんが自身が代表を務めるアパレル企業ハートリレーションの株式 51% を売却すると発表しました。金額は16億9200万円とのことです。経済ジャーナリストによりますと、ブランド価値が高い時期に大手と資本業務提携を結んだことは最善の判断だと分析しています。ブランド立ち上げ時のスタッフは7人弱でしたが、現在は総勢100人規模になっているそうです。小島さんも自ら採用面接に立ち会い、時にはヘッドハンティングを行いながら事業を拡大してきたということです。小島さんは自身のブランドを普及する次の一手として熱い野心を持っているようです。ニュースポストセブン。